オーダー受けたまわりました。クロコダイルのいるレインディナーズを目指したルフィたちだったが、再びスモーカーに追撃され、ビビ、サンジ、チョッパーとはぐれてしまう。スモーカーともどもレインディナーズに突入したものの、ルフィたちはクロコダイルの罠によって捕らえられてしまった。巧妙な罠だ。しようがなかった。避けられた罠よ。後先考えずに突っ込むなんてバッカじゃないの、あんたたち。まったくだ。あんたもよ。こんな時に私たちを追い回すからこんなことになってんじゃない。共に死にゆく者同士、仲良くやればいいじゃねえか。クロコダイル。ああ、噂通りの野犬だな、スモーカー君。アナから俺を味方とは思ってくれてねえようだ。だが正解だ。てめえには事故死してもらうことにしよう。大物相手によく戦ったと政府には報告しておくさ。あいつが七部会の一人か。お前がクロコダイル。おい、俺と勝負しろ。まあそう吠えるな。ちょうど頃合い、パーティーの始まる時間だ。違うか、ミスオールサンデー。ええ、間もなく反乱軍がアルバーナに向かって動き出す。さて、俺たちは一足先に失礼するとしよう。アルバーナで大事な用があるんでな。プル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 。何？こちらはクソレストラン。てめえ、一体何者だ？俺か？俺はミスター・プリンス。うちのクルーたちが世話になってるようだな。ミスター・プリンス、今どこにいる？そりゃ言えねえな。言えばお前は。手こずらせやがって。もしもし、レインディナーズの前で妙な男を捕らえました。ガチャ。こりゃいい。見物に行くぞ、ミスオールサンデー。言い忘れてたが、この部屋はじきに水に沈む。じゃあな、麦わらのルフィ。
よし、上出来だ。いい演技だったぜ。これでボスはここへ現れる。よくこれを出し、覚悟しやがれ。ノーサイ。ミーロチョッパー、さっき俺たちが暴れた場所に敵の仲間が群がってきた。あいつらも倒してボスの注意を引けばいいんだな。なんだこれ、ここら辺じゃ見ねえ顔だけ。悪いな、少しの間眠ってもらう。トリエポールコートレット。俺の名前はミスター・プリンス、覚えとけ。トリエポールコートレット、ジムシュート。トリエポール、アンチマナー、ブキエルシュ。張本人だ。これ以上騒ぎ立てる必要もなさそうだな。そろそろ行くか。こりゃ一体どういうことだ。何が起きてる。おい、ミスター・プリンスと名乗る男が町のあちこちで暴れ回って。あいつがボスだな。見つからぬように橋を渡ろう。橋の前の奴らを片付けりゃ一丁上がりだ。そうだな、先を急ぐぞ。トリエポールコートレットセール。
ポールコート、ここにはいねえようだ。トリエポールコート、みんなビビ、なんとかしろ、ここから俺たちを出せ、急がないと、もう内乱が始まっちゃったの。もう少しだけ我慢してて、必ず助けを呼んでくるから。私は絶対にみんなを見捨てたりしない。一体何があったのかしら。全部作戦通り。サンジさん、場所を教えてくれるかい、プリンセス。ボレットセル、トリエボール、力を貸して、トリエボール、トリエボールコントレスト、シュート、トリエ。ルフィさんたちは檻の中なので、早く鍵を探し。あれは。あの雑魚どももう許さん、即刻この手で皆殺しにしてやる。さっきの部屋はもう湖に沈んだか、間一髪だったぜ。おい、生きてるかルフィ。ったく能力者ってのは厄介なリスク背負ってんな。ロロノはなぜ俺を助けた。船長命令を聞いただけだ、こいつの気まぐれさ。別に感謝もしなくていいと思うぜ。クロコダイルはどこだ。あ、気がついた。
うわ、煙やんのか、お前。行け。今回だけだぜ。俺がてめえらを見逃すのは、次に会ったら命はないと思え、麦わらのルフィ。さあ行こうぜ。アルバーナはどっちだ。向こう、東へまっすぐよ。俺、お前嫌いじゃねえな。さっさと行け。